の前に6時やって言ってよね。お前6時だよ。もう6時だからね。就嚟啦，就嚟啦！お待ちください。すいません。LINE 見てないから。電波も悪いしね。最初は誰？最初は誰？予知してくれわ。予知してくれわ。お待たせいたしました。いよいよ2019年の新シーズン花火大会にアイスホットのプラネットがあります。第3部グランドフィナーレでは北海道新新社北海道文化放送養殖サービスセンター同州祭4回がお送りする開催ワインバーマルシェ。それでは大丈夫のグランドフィナーレ続々